父が都会に入ってきた。目的地は右側です。お疲れ様でした。着きましたよ。誰かいますね。これいいの？どこでも止めていい。指示。あ、こんにちは。すごい、こんなのない。ワンダーランド。記入欄の上までご記入お願いします。こんにちは。おお、大ちゃん。うん？あ、わかりました。わけあって。はい。大ちゃん。はい、久しぶり。行ってみましょう。まずここ二重扉。まあ安心安全。安心安全です。二重扉あるのとないのとはね、やっぱちょっと全然違うからね。で、こっからね、もうみんなワンちゃんはね、自由なの。ここすべてドッグラン。ここが今日私たちが泊まる場所です。ここも全部ワンちゃんフリーなんで。ワンワンちゃんね。すごいと思います。あらあらあら、こうちゃんに。なんで？こうちゃんに。なんで？こうちゃんに。大吉の父ちゃんだ。久しぶりって。リュウ君は初めてよね。うん。りゅうちゃん、はじめまして。1年半ぶりぐらいですよね。あそこブランコあるよ、これ。ブランコ、ワンちゃんや乗したいね。あ、リモコンあるじゃん。リモコンある？そうだ。お、これ車動くのかな？いや、すごい可愛い。凝ってますね。ねえ。見て、これも出入りできるようにさ。そうそうそう、ワンちゃんがね。ね、ちゃんと考えられてるよね。もうワンちゃんファーストだよ。ね。ディズニーランドです。ここ。ディズニーランド。こうちゃん大人気。で、ここから。ここから入って。で、まあ、ここで食事をするって感じだね。で、こちらがお部屋になります。お部屋が。お部屋もすごい涼しい。涼しい。いや、涼しすぎる。こんな感じのお部屋です。思ったより広かったね。もう少し狭いかなと思ってたけど、こんな感じで。で、こちらも結構広いよね。縦に。ね、縦だもんね。すごく長い。ですごいお風呂がね、結構広くて綺麗なんですよね。大ちゃん出てきた、大ちゃん出てきた。こちらが大ちゃんのお部屋。うん、全然出ない。そんな吠えないよ。大ちゃんや、大ちゃん。大ちゃん来た来た来た。こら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 、りんちゃんりんちゃんりんちゃんダメです。りんちゃんダメ。りんちゃんダメ。出てもいいんだけど。こらこら。やるのかな。うるさい、うるさい。落ち着いて。2人だけだよ、吠えてんの。大ちゃん大丈夫じゃん。行くぞです。全然言ってないのにも。怪我もして。怪我もして鼻ね。そうだよ。なんかね、鼻でなんかこうやってなんていうの、こういう草ってそれで切れるんだよね。そう。治りかけだったの。病院連れてっても大丈夫って言われて返されるよ。そう、何もできないんでしょ。そう、何もできないの。そうそう。じゃあ泳ぎに行きますから。大ちゃん来た。大ちゃん来たよだ。大ちゃん来た。ゆきちゃん、大ちゃんが来たよ。おいで。おいで。最初だけだよね。喧嘩やだ。いるかな。喧嘩。言ってます。長女が慎重になりすぎる。ならないよほら。もう大丈夫。もう一回だって夜を共にしてる。じゅうちゃんに興味がある。
あ、りゅうちゃん行くね。そうあれじゃない、子犬だなって思って、うん。おりんちゃん。りんちゃん強いかな。りんちゃん強いよ。りんちゃん怒ったの。りんちゃんは男には負けないよ。どうしたの？りんちゃん怒ったの？大ちゃん目したの？ね、なんかしたの。覚えてる。もえちゃん珍しいもんね、このね、行くの。めっちゃ細い。ね。やっぱり細い。めっちゃ似てるね、体が。あらら。違うよ。いくちゃん。いくちゃん。行くダメでしょ。いくちゃん。いくちゃんね、大吉くんのママだからね。ね、そんなと怒っちゃいかんよ。どうですか？プール。はい、行きたいですね。自由へ。ほふく先生。自由。子犬ちゃんはちょっと子犬ちゃんはダメだね。はい、お座り。お座り。豆ちゃん豆ちゃんお座り。豆ちゃんお座り。じゃあこれが遅いので。豆ちゃんお座り。はい、こっちは。やってる。4兄弟で撮った方がいいんじゃない？こっちよってりゅうちゃん。こっちで行くね。りゅうちゃんすごいなんかお姉さんのことが好きみたいで。お座りよ、お座りお座り。お座りよ、お座り。さあ、大ちゃんも来た。りゅうちゃん。りゅうちゃんめっちゃ気に入っとるやん。好きだね。終わったの。あ、大ちゃんも終わったよ。大ちゃんお利口さんや。ずっと待ってる。おお。大ちゃん行ける。プールだってプール。ちょっとあっち見てく。さあ泳げるかな。じゃあ私用意ドンって言います。用意ドン。おお、すごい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 。おずっとあっちを向いている。はい。用意スタート。はい。どうぞ。まいちゃん、まいちゃん。おお、上手上手上手。意外と上手よ。上手。お、すごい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 。いけた、まいちゃんすごい。意外と10秒11、10秒13。おお、やったぜ。俺やったぜ。俺やったぜ。頑張るよ。用意スタート。はい、行きまで。おいでおいでおいで。パニックパン、抜ける。抜けてる。すごいね。泳ぎてた。泳げた？最初はね。みんなね、あ、やっぱりあっち行く、やっぱりあっち行く。一緒だ。いくちゃんも、いくちゃん危険？いくちゃん危険。いくちゃん、もうダメって。いくちゃんも危険します。危険です。じゃあお願いします。さあ、二人で。いきます。では用意スタート。はい、じゃあ、リーちゃんおいで。リーちゃん。お、リーちゃん来た。すごい。リーちゃん来た。おお、上手。リーちゃん上手。14秒22です。おお、2位だ、2位。りんちゃんどうした？りんちゃんもいくちゃんと同じぐらい。おいで、りんちゃんおいで。
おお、来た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 。オッケー、すごい。りんちゃん頑張った。りんちゃん頑張っあー頑張った、すごい。頑張った。頑張った。すごい。ご褒美だ。みんな頑張った。大ちゃんご褒美。みんな頑張りました。大ちゃん。大ちゃん結構食べる人？何でもよく食べます。おいい子だね。何でも食べるっていいことだよ。ほらほらすごいね。うちの子たちは来ないのかしら。下にいるよね。じゃあお座りしてなさい。いいよ乗せて。大丈夫？うん。食べない本当に。食べない。そうや、美味しそう。ねじゃあすごい。甘いね。たくさん食べてもね。うん。そうそうそう。これぐらいでいいよ。今日さ。はい、そう。はい。はい。お、はい。お利口。オッケすごい。5人。ー。うん。やりました。はい。はい。はい、パフェです。はい。はいどうぞ。はいどうぞ。はいりんちゃんで。りんちゃんこっち。はいりんちゃんはいどうぞ。りんちゃんこれ。りんちゃん高いね。はい。はいりんちゃんはいどうぞ。あれあら案の定。まるちゃんやっぱ食べなかった。うん。大丈夫それ自分のじゃない。りんちゃん食べてる？食べて。全然食べない。あの人も。なんかすごい。豆ちゃん可愛い。まめちゃん。やっぱり食べなかったね。肉しか食べんから。そうだね。いつも見てくれる皆さんに元気と癒しをお届けする